RF。 はじめまして。もう FR スポーツカー大好きですね。世界久しぶりに行ってます。なんかかっこよくなってきた。マツダの顔ってさ、一貫してるじゃん。本当に車好きが作ってる。うまいよスポーツカー作るのが。それを作り続けるっていうさ、勇気と気合がいるじゃん、車選び .com。 皆さんこんにちは。本日の車選び .com、 これ前やんなかったっけ。ロードスター。ロードスターは前はソフトトップはやってる気がするんですけど。そうか、そういうことか。 RF は初めてだと思いますね。 RF? RF リトラクタブルファストバックの略ですね。へ、何が違うかというと、まずルーフがハードトップ、硬いルーフが電動開閉式のがついてますね、はいはい、それとエンジン、エンジンが普通のソフトトップは 1.5 リッターなんですけど、これは2リッターを積んでます。素晴らしい、素晴らしい、はい。ということでスポーツカーに似合う女を用意しましたね。 YouTuber のあやみちゃんです。はい、どうぞ。はじめまして。よいしょ、お邪魔します。佐藤あやみと申します。よろしくお願いします。 YouTuber やってんだよ。素晴らしい、 YouTuber 憧れ。いやいや、 YouTuber じゃないですか。ということで、はい、なんとあやみちゃんはうちの ARTA ドライバーの2例の奥様でございます、ね、お世話になってます。いつもこちらこそ、ね、二例はめちゃくちゃ早いからセクされてんじゃないかな。元気です。元気、はい、元気です。ああよかったよかった。この間のレースなんかめっちゃ速かったもん。速かったです ね野尻も二例もめっちゃ速い、うん、さあということで今日はこの3人でいきたいと思います。はい、はい、でね、じゃあこの RF なんですけど、開発するときにポイントが3つあったそうです。守りたいポイント、はいはい、で1つは、まあ、軽量コンパクトなこと、うんうん、2つ目はですね、ホイールベースを変えないこと、で3つ目は荷室を犠牲にしないこと、うん、この3つをですね、まあ、ソフトトップと比べての話なんですけど、をこだわりにしてこの電動開閉式の車を作ってきたそうです。あやみちゃんうるさいよ、 BRZ 乗ってたからね。あ、もう FR スポーツカー大好きですね。もうロードスター車結構うるさいよ。全然です、全然詳しくはないので、あんまりただ好きなだけ で、あと特徴は2リッターエンジン、2リッターエンジン積んでますね、うん、てかこのブレンボいいね。これね、そうブレンボが入ってるのは、うん、今はソフトトップでもブレンボを選べる市場があるんですけど、うん、はい、RF が出た時はブレンボは RF だけの装備だったんですよ、うん、日本では。でこの車は、ブレンボとそれから BBS のタンザーアルミホイール、うん、これオプションで、はい、まあ、33万円なんですけど、まあ、それはしょうがない、ね、それが装着されてますね、うん、でそうタイヤサイズ17インチもソフトトップにはなくて、うん、RF だけの仕様ですね、うん、国内ではね。そうか、 1.5 は16インチ、16インチ、だから走りの面は相当変わってるんですよね、この車。 RF です。大人だね、うん、大人のね、17インチのブレンボーで2リッター、うん、そう、ね、そうです。で今日の車ね、マニュアルですからね、ちゃんと。いいねいいねいいね、マニュアル、あかっこいいなあ。みちゃん BRZ 売っちゃったもんね。そうですね、でも次新型出るね、はい、買うんで 2.4 リッター買います、はい、これちょっとルーフね開閉してみましょうかね、うん、そうだね、見たい。13秒でね、当時としては世界最速、ちょっとね今どうなってるか分かんないですけど、デビュー時2016年の時は世界最速って言ってましたね、はい、じゃあやってみますね、はい、まあ、13秒だったらさ信号待ちで開閉できるじゃん。そうなんです。それで、時速10キロまでだったら、うん、動いてても開閉できるん で、まあね、欧州の高級スポーツカーはねもうちょっと50キロぐらいまで、うん、今行けたりしますけど、ね、まあ、この車の場合は時速10キロまで、うん、いやかっこいいな。しますよ。おでね、これね、ディスプレイもね、アニメーションが表示されてかっこいいんですよ。あ、本当だ。はい、でこれで開けますね、はい、え、もう終わりました？はい、今、うん、あ、そう、早いね。めちゃくちゃ早い。本当に絵に描いた機械みたいにガシンガシンガシンっていう感じじゃなくてスーッて動きますよね、うん、綺麗に動く。そう、そうなんです。これがですね、あの開発のこだわりで、うん、綺麗に動く。あの、わざと動き始めと動き終わりの時をゆっくりにしてるんですよ。こう動きが美しいね。そうそう、所作を一つ一つの所作を美しく、ね、うん、マジンガー Z みたいにガチャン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 、そう、滑らかですよね。でガチャンガチャンガチャンってやればもっと早くできるって言ってるんですけど、そこはもう美しさ優先でやってきたと。なるほどね。だから開けた時の違いはここがね残るんですよね、うんうん、ここ、そうだね、上だけ開いて
B ピラーより後ろは残る、うん、まあ、リアウィンドウもあってますけど、ね、はいはい、なんで、まあ、いわゆるこうポルシェ風に言うタルガトップ、そうだね、まあ、スープラでいうエアロトップ、あ、そうだね、っていう感じですね。室内は何か変わってるの？室内はね、特には変わってないんですけど、まあ、そこのエアコンの吹き出し口の下に電動スイッチがついたのと、うん、それから実はメーターがね RF 専用でカラー液晶のディスプレイが入ってて、はいはい、そこに、まあ、さっきのアニメーションがね、うん、出るっていうのは RF のオリジナルですね。へえ、まあ、1.5 でもいいんだけどさ、2リッター乗っちゃうとやっぱり2リッターのトルクは欲しくなるよね。いや、そうなんですよ ね、うん、ね、個人的にはソフトトップにも2リッターを積んだ方がいいんじゃないか派なんですよ。アメリカで売ってますからね、うん、そういう仕様ね、うん、俺もそう思うんだよね、うん、で日本はもう ND を出すときに 1.5 がもう最適のベストバランスなんで、うん、2リッターは出しませんって断言しちゃったから、うん、ちょっとね今更ね方向変えられない感じになっちゃってるんですよ。でもね、僕としてはいや、あの時はそう言ったんですけど、やっぱいろいろ考えてみたら2リッターもいいんで2リッター出しますって言ってしれっと出してほしいと思うんですけどね。そうだよね、うん、やっぱ車好きが多いんだから。そうですね、うん、でロードスターファンって世界中にいるからね。そうですよね、そう、うん、日本でもね、土屋さんなんかね、やっぱ 1.5 だとパワー足んない感じですもんね。うん、だから入り口だけ FR っぽくて、出口になるとまあ FF でも何でもいいかみたいな、あ、アクセル踏んでもお尻がムズムズしていかないからっていうことですね、うん、やっぱ2リッターじゃないとね、そこはやっぱこうグッと来ないよね。そうだから、まあ、開発がねこれが一番だっていうのもすごいそれは立派なことだと思うんですけど、うん、でもこういう選択肢もありますよって言ってユーザーの選択肢を増やしてくれるとね、まあ、だけどね、うん、俺らが言ってることってすげえ贅沢なことなんだよ。いや本当にもうハテナです私。本当にハテナです。乗り心地あんま分かんないですね、やっぱ違い。普通に走る分にはいや、なんで BRZ 乗っちなんだ。分からず、もう見た目のかっこよさで乗ってます。じゃあそんな、じゃあ、まあ、じゃあ、あゆみさんから見て、はい、どうですかこの辺の形、美しさとかは。やっぱボディのこのムチッと感がセクシーですごい美しいなって思うのと、うん、私はやっぱハードトップのこの感じがやっぱ女性は多分髪の毛乱れたりとか飽きすぎるとあるから、やっぱこのくらいがちょうどいいのかなみたいな、女性受けもかなりいい車だと思います。そうだね、うん、俺もやっぱりこうソフトトップよりもこういう方が好きだな、うんうん、でちなみにね、土屋さんはおそらくこれこんなね電動開閉つけて、うん、ルーフもハード製にして、うん、どれだけ重くなってるのが気になるって多分言うとこだと思うんですよ。60キロぐらいじゃないの？そうですね、もうちょっと、もうちょっと80キロ、あ、重いね、そんな変わるんですか？約80キロ、いや、あの機械、単純に機械だけで40キロちょっとぐらいって言ってるんで、うん、プラス、まあ、こういうね素材が置き換わったりっていうか、まあ、布だったのがこういう固定の部分、そっか、80キロか、だからもう常に横に80キロの人が乗ってるようなもんだ。うん、そうですよね。ね、確かに。1.5 に比べたら。1.5 に比べたら。まあ、80か、うん。かなりありますよね。あるよ。かなり80キロって言ったら以上。アスリートではない。ですよね。デブだよ。結構な。結構ありますね。うん、80キロあり。まあ、とはいえね、うん、この車自体、車両重量1100キロ。軽っ。80キロ足しても軽い。軽っ。え？ 86BRZ って1300キロあるからね。そんなあるんですね。ある。でも俺もっと軽い、もっと軽い、確かに。まあでもやっぱこう綺麗だね、美しいね、ラインが綺麗ですね、うん、美しいしね、これね、デザイナーさんのねこだわりはなんかね、この辺のこの切り分け方もこだわりらしいですよ、うん、こうあえてここをピッてこうちょっと後ろまで、トランクリッドより後ろまで出したのとかがこだわったって言って、普通に考えたらね、トランクリントのところでまっすぐバツって切っちゃった方がやりやすいんだけど、こう後ろにスムーズに流したかったと、まあ、だから横から見た時に綺麗なんだよね、綺麗、後ろに伸びてるとさ、余韻がこうシュッと、いやでも綺麗な車だよ、うん、美しいですね、すっごい可愛い、しかも NANB ってなんかこう可愛い系で来たけどさ、なんかかっこよくなってきたよね、かっこいいですよね、かっこ可愛いみたいな感じの、僕はね、うん、まあ、これソフトトップと共通なんですけど、この細いライトとかね、結構かっこいいですよね、イケメン。これ LED ヘッドライトなんですけど、もし昔のハロゲンだったらこんなに薄いのは作れなかった。ああ、なるほど。それにそう、この辺もね、真横から見るとものすごい上下が薄いんですよね、これもやっぱりこの LED ヘッドライトがあったからこそ実現できたプロポーションだそうです。いやでもさ、湾曲がうまいね、上手、デザインがね、松田上手です。
でこうマツダの顔ってさ一貫してるじゃない、うんうん、そこが俺は好きだね、うん、他のメーカーに行くとさもう車種が変わるとどこのメーカーか分かんないじゃん、分かんないですよね、ね、うん、マツダはやっぱこう顔が一貫してていい、ぶれない、分かりやすいですよね、うん、そうか2リッターはいいな、これね、あのプロポーションなんかもね、真横から見るとこうスポーツカーらしくロングノーズで、うんね、ドライバーが乗るとこはねもう後輪の前ですよ、そうだ、ね、ドライバー座るところ確かに、ね、これ全長が39115、まあ、4メーター切ってるんでね、相当短い車ですね、この辺ここはね後ろから見た時にガラスが収納されちゃってるんで、はいはい、もうここ開いてますね、開いてて面白いのは透明のねリフレクターが透明、うん、これ多分取り外せると思うんですよ、外そうと思えば、ここめっちゃかっこいいですね、このこれね、このかっこいいね、綺麗綺麗綺麗ですね、綺麗、これちなみにオープンの状態でトランクって開くのか、開いた、開いた、いいじゃん、素晴らしい、もうこれだけあればいいじゃん、いいですね、うん、丸まれば入れそう、え何丸まれば入れそう、入ってみる、入ってみる、そういうことしない、8個じゃないんだから、8個1体みたいなことしない、8個はここは入れないよ、いやいや、いけるんじゃないですか、やってみたい気がするな、あやみちゃんはいけるけどこれ8個入らないよ、8個はね確かに身長高いですけど、骨な何箇所かこう折らない、でもねすごいあの体柔らかいから僕はね意外にいける気がするんですけど、うん、いけそう、ねこれはいくらなんでも無理だろ、これあのちょっと答えは何ヶ月後か言えないにはぜひ一回していただいて、だけどこれだけあればさ、うんね、スポーツカーとしては十分でしょ、機内持ち込みサイズのソフトタイプ、うん、柔らかい樹脂のやつあるじゃないですか、うん、あれだったらちょっとこう潰し気味だと思うんですけど、うん、2つ入るそうです、全然十分でしょ、2つそう上下に重ねて下にここに1個入れて、うん、でその上にこうやって積んで2個いけるそうです、容量的に127リッター、でもね、うん、こんなちっちゃいねスポーツカーだとしたら相当広いと思いますよ、うん、と思う、うん、これ、いやこれ十分だと思うよ、うんうん、全然十分いいじゃん、これが2割しか売れないの、 3割、そうそう3割なんです、なんでもっと売れないんだろうな、ね、難しいですね、これソフトトップが7、うん、RF が3ぐらいの販売比率だそうですけど、うん、まあどうでしょうね、多分この車って古いロードスターからの買い替えが結構多いらしいんですよね、うん、ND 型って、なのでそういう人たちはやっぱり古いロードスター乗ってた人はソフトトップを好むんじゃないかな、好むと思います、うん、これはねただなんか別の車って感じですよね、うん、あのオープンカーっていうよりは屋根の開くクーペみたいな、うん、ね、うん、ハードトップだよね、ハードトップですね、うん、そう俺はこっちの方が好きだな、うん、私もこっち派です、うん、はい、中見ますかね、せっかくだからその前に中だって中はそんなに変わんないでしょ、変わってないですけど、ね、まあ、うん、前後と変わんないでしょ、印象をあの座って、中もすごいかっこいい、いいね、この、いいですね、この狭さはスポーツカーだね、フィット感がスポーツカーだよ、えでも足伸ばせる、あでそうそうそう、うん、あとシートレカロです、この車、あそうかっこいい、レカロ、レカロはオプションメニューにないんで標準装備ですねこれね、あそうなんだ、いいよ、なんかグレード RS です、あそうか、うん、RS なんでレカロですね、いいよ、でテレスコが最新モデルついてますから、ほうデビューの時なかったんですけどマイナーチェンジでテレスコが追加になったんですよ、いい音だ、いい音、うん、かっこいい、いい音、あとそうですねデビューの時とエンジンも変わってますね、あそう、エンジンが排気量変わってないんですけど、うん、まずパワーがですね、うん、当初から26馬力増えて184馬力になってます、うん、今中身もちゃんとやってんだね、やってます、でパワーアップだけじゃなくて、うん、あのレブリミットも変更してるんですよ、前は6800だったレブリミットが、うん、はいはい、今7500まで700回転上がりました、なのでこう例えばコーナー進入の時にねシフトアップしようかな、このまま行こうかなっていう時に、前だったらそういう悩みがあったけどこれだったらシフトアップしないで、うん、そのままね7500、そうなんで上が気持ちよく回るようになりました、エンジンの回転系のバランスとかをね見直したみたいですね、全然中もちゃんとしてやってるじゃんね、やってます素晴らしい、ね、マイナーチェンジでさ、そう普通はなんか色変えましたとかさ、そうですよね、そうそうそう、いやちゃんとやってるマツダ、パワーアップしてますね、うん、全部してるしてる、うん、すごい、うん、これはすごいわ、うん、まあ改めてですけどそのシフトレバーの位置とか、うん、ステアリングとの感覚とかどうですか、マツダはうまいんだよ他のメーカーよりもね、一貫してこのステアリングから近いところにシフトノブとサイドブレーキがあるの、
他のメーカーの車ってサイドブレーキこんなとこにあったりね。ああ、ありますね。そう、使いづらいの、うん、だけどマツダはすごくこうさ、いいところ、ちょうどいいところにあるの、うん、ステアリングから下ろしたらサイドブレーキっていう、でシフトノブもそう、すごい位置関係にあるわけよ、うん、だからこれは本当に車好きが作ってる。うん、かわいい。ここがかわいいか、かわいい、かわいい、かわいいですね。なんか丸くてなんかゴルフボール、ゴルフボールっぽくてかわいい、うん、ちなみにステッチのね、うん、入れ方とかもこう握った時に邪魔にならないようにとか考えてるはずですよ。いやだけどかわいいよ、かわいい、かわいいです、すごい、うん、なんか握りやすい、女性も。ああ、このステッチの縫い方なんかもおしゃれじゃん。うん、めちゃくちゃおしゃれですね。真横じゃなくてさ、ステッチがおしゃれ、なんかおしゃれ、おしゃれ。よし、乗ってみよう。車選び .com お願いします。はい、自分で運転すればいいだろう。私もロードスター大好きです、運転するの。でもやっぱ土屋さんの隣は貴重じゃないですか。何が貴重だよ本当にやっぱ二人乗りは軽いな。ですね、すごいもう軽そう。うん、1100キロしかないからさ。そうですよね、軽い。やっぱ全然違います。うん、86BRZ だとやっぱさ、うん、1300キロあるから、うん、もうちょっともわっとしてからグーッといくよね。あ、もう軽いからスッていく感じですか。そう、へえ。やっぱオープンっていいですね。いいいい憧れます、すごいオープンが、うん、気持ちいい。やっぱ2リッターはいいな違います。うん、1.5 はさ、トルクがない、うん、あ、やっぱ物足りない感じがあるというか、うん、へえ。その感覚をちゃんと分かるようになりたいです。あー、そっか1.5 はさ、うん、軽くていいんだけど、うん、だけどやっぱ2リッター乗っちゃうとこのトルクとパワーは欲しいね。うーん、 1.5 で十分なんだけど、うん、やっぱ俺らみたいな車好きはやっぱ2リッターが欲しいな。あー、やっぱ物足りない感じ、うん、うーん、でもいいですね、なんかデートとかにいい車ですね。うんうんうん、車内もちょっとこうキュッとしてるから。そうそう、全然いい、おしゃれだしさ、うん、おしゃれだし、うん、かっこいいですもん、デートとかで来たら、うん、かっこいいよ、うん、全然いい感じ、うん、ここも一緒の色なんですね、うんうん、でもさ、普通こういうところにこういうの使わないよ、柔らかいこう生地を置いたりさ、ね、なんかあんま触っちゃいけないような感じします、うん、なんか汚れそうで嫌だな、汚れそうすごい、でもおしゃれ、おしゃれ、やっぱ色が入るから、うん、うまいよね、うん、色合いとかが。そう、安っぽくないんだよ、うん、確かにこれだけで高級感出ますもんね、うん、ほんとおしゃれな車だよ。なんかシンプルだけどちゃんとおしゃれみたいな感じが、うん、安っぽくないですよ ね。マツダはこういうのがうまいね。いやー、すごいいい車だな、うん、軽いなこれこそあれじゃないですか、峠とかに向いてそう。あー、めっちゃ楽しいよめっちゃ楽しいよ。なんかこのマニュアルのシフトあるじゃないですか、うん、これって可動域みたいな、可動範囲みたいなのが車種によって違ったりします、うん、あ、するするする。あ、本当ですか、ストロークはね。うーん、これはどうですか。いや、マツダはさ、ずっとこのロードスターを作り続けてるしさ、はい、うまいよ、スポーツカー作るのが。そうなんですね、うん、だからストロークももうちょうどいいよ、ほら。あ、そうなんだ。そう、ほんとストロークもいいし、この配置がうまいんだよ、ステアリングから手を下ろしたところにシフトノブがある、うんうん、ね、そうですね、で手を下ろしたところにサイドブレーキがあるってさ、めっちゃ扱いやすい。確かに運転に集中できそうな感じですよね。いや、楽しそう。いや、運転してみたい。ほら、楽しいよ。楽しそう、うん、いや、でも何百キロでそんなに違うんですね、やっぱ軽さっていうか。違うな、感覚も。もう発進から加速に対して、うん、俺らの 86BRZ っていうのは、うん、1300キロあるから、うん、ちょっとこう出だしがもわっとする、うん、だけどやっぱ1100キロだと、うん、この2リッターでもギュッと出てくる。じゃあもうパワーも直で伝わりやすい感じなんですね。そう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 、普通に乗るんなら 1.5 リッターでもいいんだけど、やっぱカットバス、あるいはそのサーキット走行を楽しむっていうと2リッターの方がより楽しい。確かに、うん、全然違いそうですもんね、スピードとかこう出すと。違う、だから 86BRZ もそうだけど、やっぱ2リッターから 2.4 リッターになって全然パワー上がるよ。やっぱ違います。はい、もうそれが楽しみで、私もう全然いいよ。へえー、
でもボディもちっちゃいから小回り利きそうですね、すごい、うんうん、いやこのくらいの大きさはさ楽だよ。ですよね、うん、私もちっちゃい方が、うん、そう四隅が分かりやすい。そうですよね、うん、四角も少ないし。そうでかいとさやっぱこう四隅が分かりにくい。私多分ぶつけちゃいますねこのくらいの大きさはいい、うん、扱いやすい感じですよね、うん、やっぱ車はマニュアルがいいよですかね、うん、次マニュアル買おうと思ってて、うん、もうだから今しっかり見てます、見て学んでます、うん、足のクラッチ操作そんなのできるだろう。いやもう私本当に下手くそでエンストしまくりなんですよマジか。そうなんです、見て学ばないとと思ってマジか。そうなんですよ、難しいですやっぱり。あだけどさ、うん、楽しいよマニュアルは。やっぱ楽しいですか、うん、いやでも大変ですよね。いや大変だよ、全部ドライバーがやんなきゃいけないからさ。そうですよね、そうこういう坂道にしてもさ、うんね、オートマだったらもうただブレーク踏んでりゃいいけど、うん、サイドブレーキ引いて待ってなきゃいけないんだから。そうですよね、それが一番難しいです坂道発進が。それが楽しいんだよ。もう私怖くて、うん、もう絶叫してました最初の教習講習の時。マジか、もううわーみたいなできなくて、うん、で前にガーンって行ってエンストしてみたいな。そんなのの繰り返しです。だからさ、うん、サイドブレーキを下ろすタイミングでクラッチを切ってくる、うん、あ下ろすタイミングで。そうサイドブレーキを下ろすタイミングでクラッチを切る。サイドブレーキをこう上り坂でするじゃん、うん、はい、サイドブレーキ引いて、うん、で発進して回転も1500ぐらい上げてからサイドブレーキを下ろしながらこうやってクラッチ切っていくと、めっちゃスムーズ、すごいね、うん、いや私多分できないですでそれができるようになっちゃうんだよ。なりますかね。そうそういうもんなの、マニュアルに乗ってると、うんうん、もうできるようになっちゃうの。慣れですね。そういや愛が深まりそうです。でもマニュアル乗ったらそうなんだよ、車の愛が。そう全部俺がしてあげてんだよってお前をっていうさ。そうですよね。そう余計愛着湧きますよね。そう本当そう。いや楽しみ、乗りこなせるようになりたいです。うんうん、いややっぱ軽くていいなこの車。でも上品な感じの軽さというか、なんか下品な感じがないですよね。ないない、全体的にも、うん、デザインもね、うん、デザインもなんか大人が乗っても恥ずかしくないデザインだよ、うん、綺麗だし、うん、このくらいの気候だとオープン気持ちいいな。気持ちいいですね。ちょっと日差し強いとちょっと暑いけど、そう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 、ちょうどいいですね今日。うん、いい感じ、いいオープン日和。うん、日本ってオープンカー少ないですもんね、国産車って。少ないね。少ないですよね、うん、やっぱ代表的な感じですよねロードスターは。そう本当少ない。だこれを作り続けてるところが偉いよ、うん、すごいですよね、うん、そこがやっぱりマツダの偉いところだよ、うん、そんな上から目線で言ってるけどさ私とかもう慣れって感じですけどまあだけどやっぱ買う側のことを考えてるよね。うん本当に思います、うん、それはなんかマニアックなファンとか以外にも欲しくなるような車だなって思います、うん、そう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 。決してさ儲かるような車じゃないじゃん、うん、ね、ファミリーカーじゃないからさ、うん、そうですよね。だけどそれを作り続けるっていうさ、うん、勇気と気合がいるじゃん、うん、そこが偉い。だからこそファンも長い間長い長い、うん、愛用というか、うん、世界中で売れるわけだよね。そうですよね、本当人気ですもんね。うん、いやだけどこのステアリングからのサイドブレーキシフトノブの位置がめっちゃいい絶妙な、うんあ、86ってここにあるからね。いや、そうなんですよ、結構遠い、うん、だから松田車に乗っちゃうとさなんて居心地がいいんだろうと思うわけよもうこれに慣れちゃうとあれあれってなりますよね、他の車種乗った時。そう、この辺にあるからさ本当ドタバタしてないですもん、もうここからずっとこのままみたいな動きも滑らか。ドライバーの操作がさ、うん、美しい。いや、美しいです、すっごい。こんなことやんなくていいもんそうですよね。そう、いい車だ。いや、いいですね、うん、マツダはユーザーを裏切らないね。だからもう人気ですもんね、本当どんどん人気になってますね。しかもユーザーも増えてますよね、すごい。そう、うん、乗り換えとかの方も、いや欲しくなっちゃうな、これは。そうなんだよ本当そうなんだよ、体感すると余計ですよね。そう、もう駐車スペースがあるんなら1台欲しいなって感じ。うん、ちっちゃいしそう、この2リッターは欲しい
遊び車とかでも良さそうですよね。全然いい全然いい。もう天気のいい日なんかさ、うん、こういうオープンカーで嫁と二人で箱根でも行くかみたいな。うわ最高ですね。海辺とか走って。そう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 。いやいいですね。いいよもう全然いいって。これは作り続けてほしいね。ですね、うん、いつか所有したいなって思います、うん、田舎の一軒家だったらさ、ピックアップが1台で、うん、ミニバンが1台で、うん、でこういうのが1台っていうさ、最高ですね。うん、最高だね。いや欲しいな。もうさこんな都会になんか住んでたらさ、一軒家建ててもらってちょっとおねだりしようかな。そりゃ2年は稼いでるから大丈夫でしょう。ありがとうございます。車選び .com。 本日の車選び .com は、それは俺のセリフだ。盗んじゃいました。ロードスター RF。 RF いい車だよ。やっぱ2リッターがいいな。土屋さん的にはもう FR 車といえば最低でもこのぐらいパワーが欲しいと。2リッターぐらいのトルクがあった方が、うん、いかがでした。いやもうめちゃくちゃ楽しかったですね、うん、もう隣でも十分、うん、もう楽しめました。やっぱさこの気候だとオープンいいね。最高でしたね。今日は本当にいいですね。オープンね、夏はさ開けたくないけど、うんうん、やっぱこのくらいの気候になると、うん、上開けたいね。開けたいですね。気持ちいい。涼しくて気持ちかったです今日。やっぱ松田はさ、うん、こう車好きが作ってるなって思う、うんうん、そのステアリングからシフトノブの位置、うん、ステアリングからサイドブレーキの位置ってさ、うんうんうん、すんごいよく考えてる。まあつけるとこないからここにつけちゃうじゃなくて、うん、ちゃんと考えてるの。いや本当に俺らの 86BRZ なんかもうここにサイドブレーキあるからね。結構こうなりますもんね。もうなんか本当になんかもうカニが、うん、カニが骨折れたのかみたいな感じになっちゃう。いやカニだよ。隣カニ乗ってるってないの、ね、カニになっちゃうなっちゃうね。だから松田ってさすごい楽なわけよ、その操作性が全部、うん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 、そういうのがさやっぱ車好きが作ってるなと思う、うんうんうん、あのエンジンの雰囲気とか運転してみていかがでした。やっぱ2リッターはいいね。トルクがね、トルクが最初の一発目のこう蹴り出しのところが、うん、やっぱこう 1.5 だともうちょっと回転上げようかなみたいなさ、2リッターだとまあ1500ぐらいで発進しちゃうじゃん、うん、でそこは楽、そこは楽、はい、うん、でその後もねちゃんと上まで回れるようにこのエンジンになったはずなので、あとギアの振り方がうまい ね、 あなるほどね。 1,2,3,4,5 車好きがね作ってこの車のまず前提にあるのはみんなが幸せになるっていう、うん、もう乗る人も見る人も所有する人もみんな幸せになる、楽しくなるから乗る、楽しくなります、っていうコンセプトで作られてて、うん、あとは、まあ、今までねロードスターを乗り続けてきてくれた人が、うん、まあ、喜んでもらえるような車にしよう、うん、だからこの車ものすごい軽快な感じをね、うん、大事にしてる ND、 軽快だよ、軽快な感じですね。軽快だし楽しくだ、楽しくハッピーでした、ね、うん、そんなハッピーな車をとてもいいよ、はい、ということです、ということです、はい、はい、よかったらいいねを押してくださいね。あとは登録もお願いします。バイバイ。バイバイ。